イクをね後ろにちょっとつけようと思いますね。口元が痛いわ、もう当たっちゃって。ガチャガチャ言い出したよね。ここで当たるね。ここカーブだから怖いな。怖っ。何かこの辺でカシャカシャ当たってんぞ。回転するとき1回転で1回当たってるね。カシャッカシャって。さっきやったのはマフラーの部分だから、大丈夫ですよね。どれが当たってんの？何か挟み込んだか、何かが間に挟まってる音だよね、これ。下から音がしてる。ガチャガチャ。一番怪しいのはチェーンをいじったから、チェーンなんだけど、メモリは1、2、3、4の手前で切ってんね。メモリは4の手前、向こうはね。メモリは1、2、3、4の手前。まあ大体やってる。ぴったりやってないけどね。これチェーンに何かを挟んだ音だよね、これね。2周に1回ガチャガチャって言ってる。どっかが当たった。わからんな、この状態では。なんかだまし家まで行って、チェーンガードとかギガボックス、この辺外して、見てみるか。やばいよ、これ。
高速の時はなくてなかったから、何か弾いてギアのボックスに噛んだか、